はい、どうも皆さんこんばんは、ゆきあみです。今日は機動戦士ガンダムモビルスーツ戦線0079連邦軍編第6回目やっていきましょう。いや、昨日ね映画館行きまして、閃光のハサウェイ見てまいりましたんでね、いやめちゃめちゃ楽しかったです。というわけで今日はこのゲームを楽しんでやっていきましょう。それではスタートです。極東アジア方面軍小島大隊によるジオンの拠点であるラサ基地への包囲攻撃が開始された。オデッサ作戦を終えた僕たちは市街地に展開する量産ガンタンクの砲撃部隊の警備の穴埋め役に回されることとなった。小島大隊は連邦軍ではかなり初期からモビルスーツを実戦運用していた部隊なので、情報交換が行えるだけでも僕らにとっては大きな収穫といえるなどと、この時の僕らはオデッサの勝利とそのムードに飲まれ、少し戦いを甘く見ていたのかもしれない。作戦内容を確認してください。さあ、それではやっていきましょう。08小隊のお話でも出てくるんですかね。ジオン極東方面軍の拠点の一つであるラサ基地に対し、小島大隊が大規模な包囲攻撃を計画している。山岳要塞攻略の要となるのは市街地に配置される量産型ガンタンクの砲撃部隊である。ガンタンクの長距離砲撃と航空部隊による爆撃によって強固な要塞表面を破砕し基地機能を奪う。各モビルスーツ部隊は市街広域に配置されたガンタンク隊の護衛に分散して当たってもらう。敵機動部隊による襲撃が考えられるが、何としてでもガンタンクを守りきるのだ。ユニット1は2つの区画内のガンタンクの護衛任務につけ、部隊の分散などに関してはアイルワード小隊長に一任する。では健闘を祈る。作戦説明は以上です。建造物が密集した市街地での戦闘は初になるね。人はいませんが、町はほぼ原型をとどめているようです。ビルを遮蔽物にしてうまく戦う必要がありそうですね。行動が制限されるフィールドでは戦車でさえ結構な脅威になるな。モビルスーツは機動性が売りなのに、それが活かせないならただの大きな的だもんね。防衛目標のガンタンクだけど、かなり広域に配置されてるから僕らの管轄区域からすると二手に分かれないとフォローできないね。ビルとデニスで組んでもらって、僕は単独行動だな。俺が単独でも構わないが、いや、隊長の方が適任だろうな。そうさせてもらうよ。じゃあそろそろ行くよ。ユニット1、出撃準備。了解。作戦内容の最終確認です。さあ、今回は量産型ガンタンクの護衛ということで、グフカスタム出てくるのかな。今回何で行こうかな。前回ガンタンク使いましたし、やっぱ今回はガンタンク使わない方がいいでしょう。やっぱ護衛するってなるともうちょっと動けるやつの方がいいと思うから、ジムスナイパーカスタムで行くか。あとは武装だよな。射撃能力考えたらやっぱスナイパーライフルにしといた方がいいか。大型ガトリングよりも多分小回りいくだろうし、こっちの方がいいかな。はい、とりあえずこれでやってみたいと思います。配置につきました。作戦開始です。よし、各自担当区域内のガンタンク防衛を最優先でよろしく。
さあそれではやっていきましょう。左右のオイルスーツ以外にも何か見えるぞ。なんだあれは。市外から出ると敵の砲撃対象になります。砲撃か、面倒なものが。よしナイス、防衛対象はちゃんと撃ってくれてるな。当たれ。防衛目標が敵の攻撃を受けています。それで決めた方が早い。もっとそろそろ本気でいくやさねえよ。よし倒した。こちらの攻撃。そうまだいるな。いけ。面倒だな、あれは壊しとこう。ここからが勝負だ。護衛が壊されちゃう。攻撃が集中しています。いけ。当たってっかな。急げ急げ。代わりに前に出ないと。お、倒してる。いやーすごいな。防衛も自らちゃんと防衛してるな。ドムだと面倒なやつが来た。スカート付きだ。しかもなんかカクカクしてたな。大丈夫か。ビル群の中じゃその機動力が裏目に出たな。当たれ。やっぱ切った方が早い。それ諦めるな。もっと来いよ。おっと今の声はシロが来てくれたか。当たれ。支援砲狙えるかな。危ない。危ねえな。よしうまくいった。もらったぞ。スペシャルアタック。ここからが勝負だ。そろそろ見たことない機体だ。あ、まずい。ゼロ八勝負。くそー、現地回収機動向きに変わらなかった。支援感謝します。タンクの護衛が最優先だ。了解。まずいぞ。よしそこ。オッケー。足をやられた。足を使え。とにかく動け。正面には回るな。側面と背後から攻めろ。一気に切って終わりにする。よし倒した。仲間の敵も取れず。敵はひるんでるぞ。いけ。まだ来てるもんな。負けない。やられて。そこ。うわっ。よしオッケー。ナイス。さすがだな。あーきつい。なんとかやれるはず。他にも武器はあるさ。まずい、これは一旦下がりたい。さすがにやるな。すげー強いな。ダメだ、不用意にやっぱ前にいるのはダメだ。補給しておいた方がいいか。回復しよう。補給頼みます。落ち着いてやれば勝てるはずだ。弾薬補充確認。よし、これで全回復だ。機体修復確認ありがとう。出る。オッケー。さあシロ助けに来たぜ。当たれ。あら当たってない。チ。当たれ。当たらん。一枚上手だ。行け。よし。足をやられた。まずいな。損傷。そこ。すまん。ここまでだ。やっとバタついた。連邦名、この程度で勝てると思ったのか。隊長、都市後方より別動隊が接近しています。こんな時にオデッサからの配送部隊か。この区画のタンク隊を隣のブロックへ退去させてくれ。ここで迎え撃つ。了解しました。護衛任務を終了し、敵部隊の迎撃に当たってください。ゼロ八小隊の方、あなたはタンクを誘導しつつ担当区画へ戻ってください。ここは僕がやります。くそー、すごい数来やがった。どうしようどうしよう。なんかでかい建物とかの裏に隠れて戦うか。いやこれまずいでしょこの数は。あでもこれ戦車とかもいるのか。あーでも戦車だけじゃないなこれ。しかもガトリング持ってきてやがる。そんな物騒なもん持ってきやがって。この野郎先に潰さねえと。こいつだけは先に。くそ数がやばそうだ。こっちは、あーこっちにもやっぱザクいる。
この程度だ。まだいける。隊長、ちょっと強引だけど先に潰す。こんなもん、まだまだ逃がさない。まついて。よし、やりやがる。いけ。危ねえ。さすがだな。ガードしてよかった。そのままでは危険です。なんとかやれるはず。無敵時間を利用して、よしょっ。脱出する。もはや我々に対応ポイントに余裕がね。しかし降伏はせん。当たれ。もう格闘で決めるしかねえ。そんな攻撃がくそ。逃がさん。当てられ。これほどやるとはな。絶対に逃がさん。このままではよし。ジオン公国に。あぶねえ。他はあ、よかった。戦車っぽいな。戦車なら大丈夫かな。いやでも戦車でも当てんの難しいから格闘で倒そう。よし、オッケー。よし、オッケー。あー、まだいる。ちょっと待って、ちょっと待って。君はちょっと相手したくない。なになにその数。よし、まず一機ザク狙ったけどなぜかタンクに当たってる。危ねえな。ニガさん。よし、射撃武装に持ち替えてる間に潰す。よし、もう一発。オッケー。あとは、あとはなんだ、どこにいる。よし、見つけた。よし、オッケー。危なかった。戦闘終了だな。隊長、作戦本部より緊急入電です。ユニット1は現作戦を切り上げ別任務に就くようにとのことです。そうか。申し訳ないけど、ここは08小隊に引き継いでもらおうか。了解です。リルとデニスも引き上げさせます。では現状の任務を終了し移動する。陸戦型ガンダムが使用可能になった。量産型ガンタンクも。はい、それではトップメニューの方戻ってまいりました。いやー、きつい任務でしたね。08小隊との合同任務みたいに途中になりましたけど、いやー、護衛任務の難しさ、そして敵の数、ドムの厄介なことこの上ない。で、護衛任務やっと終わって殲滅任務に変わりましたけど、今度は敵の数よ。モビルスーツ4か5いましたよね。プラスタンク 6?8? どっかそこらぐらいいましたよね。なんだこれって思いましたもん、マップ見ながら。これ単独任務じゃねえだろって思いながら、まあなんとかクリアはできたんでよかったです。もう絶望しかなかったな。ゲームオーバーになるなこれって思ったけど、際どかったですけどなんとかクリアできました。あとは陸戦型ガンダム手に入りましたんで、次回は新機体また触れますね。はい、というわけで今回はここまで。苦しい任務でした。皆さんまたよかったら見に来てください。失礼します。